はい、皆さんこんにちは、フラワーアーティストシンです。クリスマスも終わって、もう日本はね、お正月に向けてまっしぐらですね。そんな中、皆さんに、今日はね、お飾りの作り方をお教えしたいと思います。僕はね、ここにあるこの大根締めっていうね、こう締め縄ですけど、これを使ってお飾りを作っていきます。実はね、これね、僕が自分の家とか実家とかに作ってたんですけど、それを見たお客さん、たちがですね、欲しいって言うんで、こうだんだん数が増えていって、今ではね、すごいこれをね、たくさん作ってます。その作り方はね、簡単にできますので、皆さんに今日はね、特別にね、お教えしようと思います。これはね、門外不出だったんですけど、今日もこのフラワー TV、 皆さんね、1年間で本当にこう有名 YouTuber ほどドーンとはね、一気には来てませんけど、お花の世界では本当にドーンといったぐらい、今年はこう飛躍したんではないかと思います。なので本当にこれもそれもこれもね、皆様のおかげですので、ぜひね、来年もこうどんどん飛躍できるように祈願をして、祈願をしてというわけではないですけど、できますようにということで、今年こうやってね、今チャンネル登録者3600名ぐらいいらっしゃるんですけど、そうやってやっぱ3000名を超える、ね、方が見てくれてるっていうことで、この締め縄のお飾りを皆さんに伝授したいと思います。ではね、早速行ってみましょう。どうぞ。はい、ではね、始めていきます。まずこの締め縄ね、締め縄を、このようにね、こういう状態に、皆さんこういう状態ですね、こういう状態にします。それでここをこのね、ワイヤーでこう縛っていくんですけど、最終的にこのワイヤーでこう引っ掛けるところを作る、ドアに引っ掛けるところを作るので、その分を長さを取って、少し長さを取ってここで巻いていきます。これはね、今ね、柔らかい銅線を使ってやってます。で、ここでギュッと、ここでね、後ろ側をこのように巻いて、で、ここに引っ掛けるところをこうやって作りますね。こんな風にワイヤーループを作って、こういうね、こういう形のものを作ります。で、ここ今先っぽがこうベロベロと長いですよね。僕はね、ここちょっとだらしないので、ここの先っぽをカットします。だいたいいつもこの先っぽを少し残して、このくらいでカットします。そうするとこういう風にね、さっぱりとした短髪くんになりますね。で、ここのこれをベースとして、これにいろいろと飾りをつけていきます。